さあ皆様ご覧ください。アリア女王の遺品であるスカイアが私の手の中で美しく輝いています。これこそまさに私が女王の力の持ち主である証です。もうお分かりでしょ、エレブの真の主が誰なのか。待て。結論を下すのはまだ早い。一つ目、血筋の問題だ。アリア女王には子がいない。その甥の子孫が王位を継いだのは当然のことだ。むしろお前の正体の方が怪しいな。なんだって。次に二つ目、もともと成人になっていない女王は体が弱い。神獣の力を全て受け入れることができないからだ。最後に三つ目、お前はスカイアがエレブの宝物と言ったな。それはただ怪盗ファントムを引き寄せるための偽りの噂だった。スカイアはアリア女王が大切にしていたただの宝石に過ぎない。あなたの言葉なんて信じられると思うの？信じないわけがないだろう。本物のスカイアはこの俺、怪盗ファントムの手にあるからな。ファントム。まだ芝居を続ける気か、ヒルラ。本性を表したらどうだい。せっかくここまで来たのに。まあいいわ、今回だけは引き上げてあげるけど、これで終わりじゃないわ。メープルワールドは間もなくあの方の手に。あなたには笑顔がよく似合う。プロローグはここまでだ。本当の舞台はこれからだ。